さんこんにちは。メタクズです。今日はマスター1東京に使った超融合ホルスティアラのデッキ紹介をします。マスター1自体は結構前に言ってたんですが、仕事の方が忙しくて動画にするのが遅れてしまいました。診断リリース後だったのでテンパイが8割ぐらいいて、テンパイをかなり意識した構築になっています。こちらがデッキになります。リストの方は概要欄に貼っておくのでそちらをご覧ください。今回はテンパイ環境ということで先行を渡させる確率が結構高く、誘発はうららのみの採用となっています。ティアラメンツはその性質上増殖する G のバリューが低く、G から引ける妨害がほとんどないためテンパイに投げても全く意味がありません。うららは G を止めたり海面を止めたりと、テンパイに対しても仕事をする資産チューナーなのも評価が高いカードになっています。G を抜いた枠としてさらに初動と墓地肥やし期待値を上げるために、ホルスを採用しています。ジアンデッドで誘発を吸ってくれたり1ドローで罠をすびきできたりするので、イムセキを引けた試合はめちゃくちゃ強かったです。イムセキが闇魔法使いなので相手ターンにドラゴンを出せるため、ドラゴンミドラーシュみたいな盤面も作れます。先行後攻問わず強いカードとして超融合を採用しています。三元層があると効かないように見えますが、効かないのはメインフェーズだけなのでバトル中に打てば良いです。先にトラセンドまで行かれると打てませんがそこまでに妨害を当てれば問題ないです。三元層から先トラセンドされてる時は何も妨害がないに等しいので、超融合がどうこうの問題でもないですね。使っててめちゃくちゃ強かったのはこのトイフェルでした。伏せた時はチュンドラを宣言すると墓地以外からチュンドラを出せなくなるので、ファドラなどの蘇生効果にムドラを当てれば、相手はチュンドラを出す手段がなくなります。墓地に落ちた時でもチュンドラやサーチしたパイドラなどを、先に宣言して止めれるのでかなり優秀な妨害でした。トイフェル墓地石図だけでもテンパイはかなりきついので、誘発をタコ投げされても落ちだけで勝てることも多かったです。それでは対戦の方を見ていきましょう。対戦よろしくお願いします。本来ならフェンリルからウララ召喚したいんですが、明らかにジーカーはのラグがあるのでケルドを召喚に変えます。こうするとジーを投げられたらウララで止めれて、持ってるのが泡ならキトカロスへの泡を避けて罠サーチだけは通せます。先リトルナイトから回すと誘発の受けが段違いに良くなるので、飛車が絡んでる時はかなりおすすめです。召喚剣を使ってしまっているのでグリークから入らないといけませんね。トルドーが墓地にあるので47の盤面も忘れずに作ります。先に47を作ってからキトカロスを墓地融合できるようにすることで、泡をもらった場合避けずにバロネスで破壊して墓地肥やしができます。テンパイ環境では誘発受けをある程度意識しないと、一回の判断ミスで負けかねないので受けのいい展開を目指します。といってもトイフェルスビッチしてるのでほぼ完璧な受けにはなってますが、念を入れて奥に越したことはないです。バロネスを作って人の5枚肥やしだけやっていきます。落ちが強くてルルカロスと罠回収までできちゃいました。ここまで行くとミドラーシとか絡まなくても勝てますね。カレードハートを出してバロネスで破壊してメタノイズを回収します。ルルカロスは相手ターンに出せば問題ないです。ガンクセしてターンを返します。このデッキ一滴の受けがかなり良くてバック除去一滴でも墓地の妨害が残ります。まずは泡でバロネスを止められてしまいました。しかしまだ6妨害ぐらい残っています。三元層サーチですね。三元層を通されるとメインフェーズの間だけは長く去ります。ただメインフェーズの間だけなのでバトル中に打てばいいです。トラセンドまで行かれなきゃいいので妨害していきます。トイフェルでチュンドラを宣言して特殊召喚を防ぎます。これで墓地から釣るしかないので相手は捨てて電力をサーチします。電力効果からファドラをサーチしてなんとかチュンドラを出そうとしますが、これをムドラケルドーで止めることができます。バイデンとドラギオンの蘇生効果にも石図は打てるので、先にトラセンドまで行かれることは滅多にないです。バトルに入ったので相手の面を除去していきます。テンパイはギミック自体がめちゃくちゃ強いわけではないので、展開が通ってればちゃんと妨害を当てれば普通に止まります。罠もまだ2枚残ってるのでもっと妨害できますね。対戦ありがとうございました。それでは次の対戦も見ていきましょう。対戦よろしくお願いします。先輩の母数が多いといえど先行デッキも普通にいるので、後手まくりに近える超融合はかなり優秀でした。ティアラメンツ自体は神の宣告を受けづらいデッキになるので、聞く声が構える宣告などにも超融合は強く打ててよかったです。相手が捨てたカードがタービュランスなのでハーフミスを起動しています。できれば4伏せを通されたくないからです。炎王対面の時はハーフミスは起動しない方がいいです。ベルジュで埋められたりリトルナイトで飛ばされたりとろくなことになりません。ハーフミスの落ちが弱くて結局タービュランスは通ってしまいます。トイフェルとか落ちればこの辺止めれたんですがね。これでウータまで行かれちゃうとめちゃくちゃきついです。リトルナイトとかの盤面なら結構まくれることが多いですね。マスカレで止まってくれました。しかも超融合度ぐらいする盤面です。
トップで最強のコストを引いたので撃っていきます。相手エマージェンシーを伏せてないので一撃で終わったかもしれません。これでレスキューをムドラで止めてしまえば、後ろの罠が全部腐る状態になります。ティアラメンツミラー後手と同じ感じですね。超融合は後手でめちゃくちゃ強いわけではないですが、特性の状況に対しては強力なので、今回みたいにテンパイ意識して先寄せしてるとかなり有用なカードです。超融合の唯一の問題はアポロウーサを消せないことです。アポロウーサが闇属性なら良かったんですが、アポロウーサは風なのでなかなかまくれません。ユベル対面ならアルマブーツとかを素材にすればまくることがありますが、今のユベル、神の天国やらトイフェルやらが入っているので、超融合で面を消しても余裕で負けます。先輩が来たことで先行を取るデッキがあまりにも過剰に寄せているので何かで後手勝つのは基本難しいです。普通に考えて先輩が後手から勝てないデッキに対して、先行を取るデッキが後手から勝てるわけがありません。なので今の環境は先輩以外のデッキは先行が有利なことが多いです。誘発を抜いては名を増やしてる構築が多い感じですね。そんな話をしている間に殴ったら勝ちになってます。レスキューエースもリリソースとか入れられるとかなりまくるのきついですね。対戦ありがとうございました。それでは次の対戦も見ていきましょう。対戦よろしくお願いします。相手はコンフリクト型の残機です。テンパイが増えてから結構流行ってた感じがします。今メインデッキにカウンター罠が入っていて、それを展開で構えられるデッキは結構人気ですね。逆に炎王みたいなデッキは誘発連打に耐えきれず、まくり札連打にも耐えきれないので使用率が下がってきてます。相手の展開は超下振れ展開ですね。残機ギミックに触れてないので誘発だけで戦うようです。展開札がないということは誘発を持ってると思うので、気をつけて回していきましょう。この時もあれが入ってましたがあまり使わないので抜いてます。気にしないでください。多分飛んでくる誘発はベイラーとか握るぐらいなので、超融合を持っているから避けて抑えきれると思います。トイの泡とかも超融合でケアできるのでかなり便利なカードです。ベルレイノがなくなった今、超融合でしか避けれないことも多いですね。これでルーカロスまで立てちゃえば握るももらわないので、このまま突破していきます。体勢を完全に忘れていましたがズガレスで打点倍にしてキルを取ります。対戦ありがとうございました。長くなってしまったのでここからはリプレイ垂れ流しになります。使う時の参考にしてください。
ということでいかがだったでしょうか。ホルス町融合ティアラメンツでした。墓地の妨害だけでも天敗を抑えられたり、素引きしてるギミックカードで誘発を実質ケアしたりできるので、天敗に対しては結構有利かなと思います。天敗側の採用誘発が DD クローとかに変わったら今度は不利になってきそうです。よかったらチャンネル登録お願いします。それではご視聴ありがとうございました。